皆さん、今音声入ってますでしょうか？聞こえてますか？もし入ってないようでしたら、チャットボックスの方に書いていただければと思います。大丈夫そうですね。大変ご無沙汰しておりました。このライブ配信、多分半年分ぐらいだと思います。特にどうも、久しぶりです。ご連絡ありがとうございます。で、特にですね、YouTube のサポーターとして応援してくださっている方に対しては、本当に申し訳なかったなというふうに思っています。継続的に活動の状況をこうやってお伝えできればよかったんですけれども、この半年間、実はちょっと巣ごもりのような、巣ごもりというか、雲隠れしてるわけではないんですけれども、ちょっと家にこもって、ずっと本を書いてまして、で、私の近況から言うと、その本の執筆が一段落して、で、7月の上旬に新潮社から、発売する予定です。で、オランダに来てですね、ちょうど1000日ぐらいになるんですけれども、ウクライナ侵攻の前から、で、ウクライナ侵攻があって、その後世界がどう変わったかっていうのを、YouTube チャンネルなんか見てくださってる方は、ご覧になっていただいている通りですね、ウクライナ、そして周辺国、そして私が住んでるオランダとか、あるいは、地中海を越えて、ヨーロッパを目指す人たち、こういったこう、ヨーロッパ大陸のこう内外をですね、こう行き交う人たちの状況がどうなっているのかっていう目線でまとめた本です。この3年間の集大成というような感じなんですけれども、で、それを7月に出す。で、これ、3ヶ月ぐらいで書こうと思ってたんですけど、実際に半年ぐらいかかっちゃいまして、で、前にエクソダスという本を前兆を書いた時もそうだったんですけど、ずっとこう部屋にこもってですね、やっていくと、なかなかこう発信する、材料っていうのもなくてですね、で、結果的にこうずっとこう家に閉じこもって、半年が過ぎてしまったというのが、実際のところでして、中には、私のこと心配してくださって、大丈夫ですかっていうのをお声掛けいただくような方もいて、至って元気です。むしろ、運動不足でちょっと太ったぐらいで、そういう意味で、どうさしてるのかなというふうに思われた方は、本当に申し訳なかったなと思います。で、執筆に一応目処がついたということもあって、取材を再開しています。で、今、ウクライナに来て、大体1ヶ月ぐらいになるんですけれども、今回は、侵攻から3年目を迎えた、ウクライナがどうなっているのか、というのをこれまでに会った人たちを訪ねたりしながら、取材をしています。ココさんどうもありがとうございます。気温で言うと今10度ちょっとぐらいですね。寒いって言えば寒いんですけど、暖かくなってきたなっていう感じです。ここにずっといると。で、昨日もスームイっていうロシアとの国境の町に行ってたんですけど、そちらはまだ雪も結構あってですね。寒いんだけど、徐々にこう、春の足音が聞こえてるという、そんな感じです。だから、この間ですね、今回で言えばオランダの私の自宅から、ドイツとポーランドを通ってウクライナに来て、で、この今いる、私、キーウにいるんですけど、キーウ、ブチャ、ハルキウ、スームイというあたりを取材をして、今ここに戻ってきたところで、で、明日からルーマニアに向かいます。で、今回の取材、どういうことを考えてたかというとですね、ウクライナの人たちが今どういうふうに状況を感じているのかっていうのが一番私にとっての知りたいことで、結論から言うとですね、特に1年前と比べて全く逆な状態になっています。1年前が希望があったっていうふうに私は感じたんですけど、今は展望がないっていう感じです。全体的にこう重苦しい雰囲気が漂っています。で、まずこう時系列で言うとですね、最初ドイツを経由してポーランドとウクライナの国境のメディカという国境施設があって、そこを経由してウクライナに入ったんですけど、ここ2年前に私が行った時は、ウクライナから逃げてくる避難民の受け入れの窓口のような場所になってまして、ポーランドもそうですけども世界中からたくさんのボランティアが来て、で、支援団体のテントがその国境施設の出口ずらーっと並んでですね、で、夜通し、献身的な支援をしてきたという支援のこう一番ホットな場所だったんですね。で、1年後、去年の3月行った時は全部テント片付いてまして、人の出入りがもともとなくなってたというのもあるんですけど、閑散としている状態だったんですけど、今年はですね、封鎖されてました。封鎖というのも、ポーランドの農民が、なんていうかこう、農民一揆のような状態で集まってまして、で、幹線道路に
トラクターとかを並べて、物理的に封鎖してしまうという状態になっています。で、それは今でも続いています。で、ちょっと背景を言うとですね、実はヨーロッパ全体でこの農民一揆っていうのが去年の末ぐらいから、いろんな国でやってまして、私が住んでるオランダもそうですし、ベルギー、ドイツ、フランス、スペイン、まあ、むしろやってない国を見つける方が難しいぐらいの勢いで。で、これなんでかっていうと、まあ、あまりちょっと、はっかける話じゃないですけどね。基本的には、その、気候変動対策とか、環境規制を優先して、農業がないがしろにされているということに対しての、その EU に対する怒り、あるいは自国政府に対する怒りというのが、まあ、大きくアジェンダとしてあって、で、その、EU が次々にこう強化している環境規制だと農業がやっていけないというようなことをこうアピールするというのが、まあ、各国全体的に共通するテーマなんですけど、ポーランドに至ってはそこプラスウクライナからの農産物の輸入、これが、まあ、むしろこっちの方が大きな大きな問題になってまして、まあ、これまでも実は断続的にその動きってのあったんですけど、またそれがこうホットトピックになっているというか、で私は2月20日に国境に行ったんですけど、その日がちょうど一斉放棄の日になってまして、ポーランドで百十数箇所、もう至るところの農村でトラクターとかがまあ、だから農家の方がトラクターを運転して集まって幹線道路を封鎖してしまうという動きがあって、で、その大きな焦点になってきたのが、国境ですね。ウクライナからポーランドに、まあ、大きなトラックでトウモロコシとか小麦とかを輸出するんですけど、そこを物理的に封鎖するっていう、6カ所を封鎖するっていうのが大きな抗議行動になってました。で、私が行った1ヶ月前で2900台、トラックが立ち往生してしまっ て輸出入ができないと。で、私が行ったそのメディカは、まあ、数百人の農家の方がいて、で、まあ、幹線を24時間体制で封鎖して、ですぐ近くに線路があるんですけど、線路にダダダッとこうみんなで行ってですね。で、線路に貨物列車が止まってて、で、貨物列車の下のところに海鮮弁みたいなのがあって、そこをこう開けて中に入ってるウクライナ産のトウモロコシをぶちまけてしまうというような場面もありました。で、これ、なかなか読み解き難しいんですけど、一義的にはウクライナからの穀物の、まあ、穀物が流入してきてくることによって、ポーランドの穀物相場というのが、まあ、大体半額になっちゃってるんですね。トウモロコシにしろ、小麦にしろ。で、ポーランドの農民からすると、これは生きていけないと。だから輸入を禁止しろというのが、まあ、大きな訴えです。で、私もいろんな人の話聞いたんですけど、ウクライナ支援の気持ちは別に変わってるわけではないと。あくまでもウクライナ支援してきたし、これまでもし続けたいと。ただ、ポーランドの農民の立場からすると、ウクライナからの穀物がどんどん入ってきて、売り値が半額になっても買い手もつかない状態になっていて、一方で EU からどんどん規制が強まってきて、で、穀物、肥料とかのコストも上がっていると。ディーゼル燃料も上がってますし。そうするともう外国に、出稼ぎに行くしかないというような感じなんですね。ただ、ウクライナから見ると何やってくれてんねんっていう感じがありまして、私がその取材を終えてウクライナに入って、まあ、ポーランドから来たっていう話をすると、みんなに、国境どうなってんだっていうふうに、まあ私がこう怒鳴りつけられるような感じぐらいのこう苛立ちを持ってウクライナの方には受け止められていました。で、私がまあポーランドの農民の方もこういう状況にあるんだよって言えば言うほどですね、ポーランドが困ってるのは分かったと。だけど、ウクライナはもっと困ってんだと。これもまあ、もともなこう心理状態ではあって、という非常にこう難しい。で、かつこう話をややこしくしているのが、そのまあ百数十箇所でやってる中でですね、垂れ幕でプーチンを、ポーランドの指導者と EU の指導者の目を覚ましてくれっていうような、プーチンに介入を求めるかのようなこうバナーを貼っていた人がいて、で、それが地元紙に写真を撮られて、それがまあ報道されたわけですね。で、それが国際的な波紋を呼んで、ポーランドの外務省とか、ポーランドの内務省、まあ、内務大臣かな、内務大臣がこう声明を出したりするような、でそういう意味でもこうウクライナの人たちの心情をこうなんていうかイライラさせるような出来事にもなって、でまあウクライナからするとこれはプーチンが意図引いてる運動だとかですね、まあまあいろいろこうやっぱりこうそもそもモヤモヤしてるものがあるんで、そういう方向に怒りが向いてしまってウクライナとポーランドの関係っていうのがまあ難しいものになってる、まあ、これ結構象徴的な1年前2年前との違いだなというふうに、まあ、一番入った時の段階からそういう場面を見せられたというような感じでした。
で、実際じゃあウクライナの人たちの気持ちがどうかっていうと、さっき言った展望がないっていうことが非常にこう重くのしかかってきてるというか、まあ、これも具体的なエピソードで言うとですね、ポーランドからキーウに向かうときに、オデーサ・ミコラウから小麦の出荷源、ですね、これ微妙でして、今現在で言うとかなり輸出できてます。黒海、最初、戦争始まってすぐに黒海封鎖されまして、で、世界的に穀物の価格がバーンとこう値上がりをして、で、その後国連が中心になって、ロシアも参加して、で、管理した上で、オデーサから出荷させるっていう、動きが数ヶ月続いたんですけど、それロシアが離脱してですね、で、黒海を通る船舶安全保障しないようなことを言って、で、陸路で、ポーランドとかそっちからこう輸出するとか、あるいは川ですね、水路でルーマニアを通って輸出するとかっていう、でここに来て国連の枠組みではなくて、なるべくこっから端っこを通すような形で輸出するのもかなりこう増えてきていて、輸出全体では言うと相当程度復旧はしています。ただ陸路を通ってポーランド、これはポーランドに輸入することを目的としているわけではなくて、もともと封鎖されてしまった状況の中で、もともとウクライナの小麦ってアフリカとか中東向けが非常に多くてですね、で黒海が使えないと、であればポーランドとか東欧を通って港まで持って行って、でぐるっと回ってアフリカに持っていくっていう、そういうためのコリドー、回廊だったんですね。だけど実際にはもうポーランドへ来た時点でどこ行くか分かんないところがあって、実際にどんどんこうポーランドのマーケットの中に流入してしまっていて、で、大きな問題になっている。そういうような感じです。で、ちょっと話を戻すとですね、私、いつも取材をお願いしている、チームというか、仲間がいてですね、で、その彼に、またブチャ行きたいから一緒に行こうよと、こういったところ、ブチャはちょっとっていう感じだったんですね。で、じゃあ、駅前で一回、集合しようかと。いや、駅前もちょっとっていう。これ何かっていうと、徴兵をすごくみんな恐れています。その彼に限らず、私のハルキウでも、じゃあ地下鉄で集合って言うと、いや、地下鉄はちょっとっていう、その人が集まるところに徴兵事務所のスタッフがいて、で、声をかけて、で、軍歴を確認したりとか、で、名前とかを聞いて、で、その場で招集令状を書いて渡すっていうような話が、改正当初からあったんですけど、そういう動きがかなりこう、警戒されてるというか、で、それを受け取ってしまうと、何回か無視すると罰金になって、その後、刑事罰になったりとか、逃げられなくなってくるというかですね。だから、なるべく人混みのところに行かないというのが、徴兵適齢期の人ですね。20代後半から30代、40代の人。押しなべて、そこは不安を感じている、感じでした。で、巣ごもりしているという人も少なくない。少なくとも私が今例に挙げた人は数ヶ月人混みには出ていないと。ずっと家にこもってるわけですね。で、昨日スーミで聞いた人も、かなり巣ごもりをして外に出てないっていう人たちが多いと。あるいは、街中で兵士の姿を認めると、若い、あるいは中年代の男性が、姿を消すというようなことを言ってまして、それぞれ一つ一つの、なんていうか、是非というよりはですね、そういう意識が共有されていることは非常に間違いないというか、非常に重くのしかかっているという感じです。で、これもですね、その1年前、2年前とかの間、戦況の大きな変化ということもあるんですけれども、正直言って死にたくないと。いうことを打ち明けてくれる人もいます。で、それも無理からぬところがあって、実際身の回りの知人、友人たちで、入隊をして、で、遺体になって戻ってきて、その葬式に出たっていう実体験みんなそれぞれにしてるわけですね。親戚のおじさんだったりとか。で、その状況も、例えばで言うと私が話聞いた人であれば、救急救命士の資格を持っていて、で、救護班を希望して、当然本人も救護班に入るもんだと思っていたら、銃の使い方を簡単に教えられて、アサルトグループというか、吸収班というか、その前線で、攻め込んでいく部隊に配属されて、すぐ遺体になって帰ってきたというようなことを聞くと、
こう、軍務経験がなく、武器の使い方も知らない自分が軍に入ったとして、どこでどういう状況になるかわからないと。で、かつ、弾薬がものすごくこう足りなくなってるわけですね。まあ、これ、まあ、ニュースにもたくさんなってると思いますけど、アメリカからの支援が滞っていたりとか、ヨーロッパも100万発供与するといったのが実際には、全然そんな、供給が間に合わなくて。で弾薬が足りなくなっている中で前線に送られて、かつ兵士の数も戦争とともにどんどんこう戦死していきますので、足りなくなっていると。で、軍としてはまあ50万人規模の、徴兵が必要だと。で、まあそういったことを可能にするような、その徴兵年齢を下げる法案が議会でずっとこう審議されていて、また今月ぐらい末までに結論を出そうみたいな動きも出てきたりしていて。どんどんこう徴兵の圧力というか徴兵の必要性も高まってきてるわけですね、戦争を続けていくにあたって。でそういう中で自分はどうするんだっていうのが戦況の悪化とも関連してすごくこう不安な状態になっているというのを感じました。でその、まあ、行き着く先というわけでもないんですけれども、ウクライナから脱出をするという人たちもずっとこの間続いてまして、今戦争直後に出た大統領令で18歳から60歳までの人たちは出国できないことになっているんですね。で国に残りなさいと。で、そこをこう山とか川を乗り越えて、密出国するという動きというのがこの間続いていまして、まあ、あるいはホワイトチケットというんですけど、徴兵の際の身体検査、健康チェックで、兵士に向いていないと。というふうなことを証明されれば、まあ、行かなくていいわけですね。まあ、行きたくない立場からすると。で、それを偽造してもらって、で、国境を、まあ、なんていうか、正義ねってないな。まあ、国境施設から、手続きを取って出国するというような動きなんかもあって、で、まあ、今、極寒の中で川を泳いで渡るというような人たちもいて、そこでこう死者が出たりとか、というような状態になって、中にはですね、まあ、北朝鮮にいるようなもんだというようなことを言う人もいまして、まあ、自分たちで出国でき、逃げられないわけですね、国から。で、まあ、脱北するみたいな。まあ、そういう状況と、ウクライナの今、徴兵適齢期の男性が置かれている状況を重ね合わせたりとか、まあ、あるいは人質になっているようだというような言い方をする人たちもいました。で、ただですね、ここが難しいところがあって、じゃあ、軍が徴兵をしないで、で、ロシアからどんどんこう攻め込まれればいいかっていうことを思ってる人はまあまあいないわけですね。ジレンマのところがあって、徴兵をしなければいけない、まあ今の国の状況というのもわかると。で、出兵して全然戦ってる人たちって、交代要員がなかなか入ってこないんで、ずっとこう、前線から離れられないまま、長期で最前線にいるような状況になっていて、誰かが交代をしなければいけないということもよくわかっていると。ただ自分は子供もいるし、親もいるし、妻もいるし、あるいは自分の人生として、明らかに死の可能性が当初より高まっている戦場に身を投じるのは避けたいと。で、自分は IT の技術があるから、IT だったら貢献したいとか、それぞれのこう、特分野で貢献するっていう形にできないものかっていうようなことを言っている人たちがたくさんいて、本当にそういう意味ではこうジレンマになってるなという気がします。まあ、これもロシアとの比較をする人なのでですね、まあ、ロシアの場合ではこういう問題は起きないと。なぜなら、まあ、独裁政権だから、まあ、命じて、まあ、徴収してしまえば、ウクライナは民主主義で、それぞれの人たちが、それぞれの人生をどうやって生きていくのかという自由が本来あるべき国で戦争に巻き込まれて、そういう状況で亡くなってきているというようなことを言っている人たちもいました。非常にこう、白か黒かということでもなくてですね、むしろなんでこんなことを、こんな状況を追い込まれているんだというような気が、取材している私としては、しました。で、まあ、それが徴兵適齢期の男性の状況なんですけど、まあ、それ以外の人たちもですね、まあ、これもまあ、私も分かってて聞く、まあ、ある意味で罪深い質問ではあるんですけど、まあ、3年目に入ってどうかっていうことも聞くわけですね。で、みんな、疲れて。もう、それはもうもう隠しようもないというか、隠す必要もないというか、疲れてると。ただ、じゃあ疲れたから
現状で、じゃあ停戦協定を結んで戦争すぐやめるべきかっていうと、そんなことはないと。疲れていても戦わなきゃいけないと。あるいは疲れてるけど、今の現状以外に選択肢がないというような感じです。だけど、俺もですね、展望の情加減が1年前、2年前と大きく違ってまして、1年前は、その、徴兵に関して言えば、みんなこぞって徴兵事務所に行ってたんですね。で、私の友達も、軍務経験がないから受付もらえなくて、で、電話番号だけ置いてきたみたいな。あるいは、賄賂払わなきゃ、徴兵できない、徴兵というか入隊できないぞみたいな話も言われていたぐらい。で、それは、みんなが、銃持って戦えば、戦えば戦うほど、戦争がすぐ終わるだろうと。で、またいつもみたいに一度戻ってくるっていう思いを込めて、みんなこう、立ち上がっていたところがあって。で、それは今、展望が全くなくなっちゃってる中で、で、しかも、その国際情勢も、アメリカがまあ、ああいう状態で、支援がなくなって、かつ11月に大統領選挙があって、で、トランプは1日で終わらせると言ってる。まあ、これどうやって終わらせるのか知りませんけど、まあ、普通に考えると、ウクライナの支援を止めれば、まあ、1日で戦争が終わる状況にはなり得るというか、戦争は続けられなくなるので、アメリカが手を引けば。まあ、展望がないし、どうすればいいかわからない。で、ヨーロッパは忘れてくる直前にまとまった形の支援を打ち出して、まあ、そういう意味では、ちょっとそういう意味では、こう、励まされるような要素ではありましたし、あと日本ですね。日本が支援してるってことはすごくよく、認知されてまして、ちょうど私が行く直前に、シュミハリ首相が、ウクライナ首相が日本に行って、で、岸田総理とこう、ウクライナの復興に向けた会議をして、で、いろいろな50何本から思い描きを結んで、ウクライナの復興に日本は貢献するという会議を開いて、それは非常によく認知されていて、いろんな人に声をかけられたりとか、やっぱインタビューされる中でこれだけは言いたいということで、日本への感謝をこう口にしてくれる方なんかがいたりとか、本当に道端で声かけられるレベルです。昨日も、今道端じゃないな。あ、一昨日か。まあ、取材をしてたら全然関係ない人がこう来て、日本にありがとうとだけ伝えたいみたいなことを言ってました。で、もう一つ要素としてあるのはですね、忘れられてるっていうような感覚もあって、これはまあ、ウクライナでもあるし、ウクライナの長期化ってこともあるんですけど、やっぱり世の中の目がどうしても中東に向いてしまうと。まあまあ、これはもう、ニュース、まあ、新聞を開けても、どれだけの量のニュースがパレスチナにあって、ウクライナにあるかっていうことでも、一目で、テレビニュースの中でも一目だと思うんですけど、世界の関心はそっちに向いてしまっていると。で、ウクライナについては今、戦況に大きな変化がないと。まあ、じりじり押し込まれているような状態ではあるんですけど。で、忘れられてしまっているっていうことに対して、忘れてないよっていうメッセージとして、日本の支援なんかも受け取られているというふうに私は感じました。で、それは対外関係だけでもなくて、おととい、キーウでですね、前線に送るカムフラージュネットっていう、迷彩服のこう紙をこう縫って、ネットを作ってこう送ってる団体があって、2年前にも行ったんですけど、また行って、まあ、2年前に会った人なんかとも話なんか聞いたりしたんですけど、うん、まあ、500人ぐらいいたのが150人ぐらいに減ってはいると。ただ、そうやってこう、自分たちがそのボランティア活動として作ったネットが兵士に届くと。で、それ、受け取った兵士が自分たちは忘れられてないっていうことをこう、知ってほしいっていうか、そういうメッセージとして私は送り続けたいというようなことを言ってる人なんかもいました。こう忘れられている、忘れられてしまってんじゃないかっていう不安、先が見えない、展望がない中で、こう自分がどうすればいいかっていうジレンマ、というのが、まあ、この回1ヶ月取材してきて、ウクライナ人たちから私が感じた、大きく感じたことでした。ということでですね、まあ、私からの取材の状況というのは、こんな感じです。もし、ご質問とかあれば、ぜひ、チャットボックスに書いていただければと思います。で、ちなみに今はですね、ここはキーウで、キーウのマクドナルドにいるんですけど、すぐそこが、フレチャーティック通りという、まあ、目抜き通りですね。キーウの一番の、まあ、銀座、日本でいう東京の銀座通りみたいな、ところです。で、この後、ちょっと、スマホを持ちながら、お時間のある方、散歩したいと思いますので、ピグさんありがとうございます。難しいですね。
そうなんですよね。うん、本当に難しい。難しい。だから、展望がない、まあ、これくらい繰り返しになっちゃうんですけどね。で、共通した思いはあるんですよ。戦争に勝つまで続けたいっていう、そこについてはそんなに揺らいでる感じはしなくて、ただどうやって、勝利に結びつけられるかっていうことで言うと、不安定要素しかないわけですね。兵士の、まあ、なんていうか、疲弊の問題であったりとか、兵士が足りないっていう問題であったりとか、アメリカ含めた国際社会の支援が滞りがちだって問題だとかっていう。だから、どうしていいかわかんない。で、その出口の一つが脱出するっていうことだったりするみたいな。まあ、あるいは、まあ、展望がない中でも日常生活を続けていくみたいな感じです。これ日常生活続けていくのもね、結構着弾もずっとあるんですよ。一昨日だったかな、南部のオデーサで集合住宅に着弾があって、今20人亡くなって、70数人怪我をしてっていう、まあ、また惨事もあったりとか、あるいは私が行っていた、スームイというところ、まあ、ロシア国境が30キロぐらいのところなんですけど、去年の夏から全然着弾なかったんですよ。で、私も、ハルキウは結構着弾が、まあ、そんなではない、まあ、ないわけでもない場所だったんで、ちょっとこう、一息つくというかですね、いうつもりで、行ったんですけど、私が着いてから、急に着弾が始まりまして、何発かこう着弾があって、亡くなる方なんかも出たりとかして、まあ、これは理由もあってですね、今、ロシアの大統領選挙の最終日ですけど、それと多分補助合わせたんだと思いますけど、ウクライナ側にいる、そのロシア人の反政府の、まあ、武装集団が、ウクライナ側がロシア側に越境攻撃というのを、まあ、頻繁に仕掛けるようになってまして、で、ロシア側のベルゴロド州という、その南部の国境の地域で被害が出ていて、まあ、それに対する報復ということなのかなという気もしています。ただ、まあ、何をきっかけに、また、市街地に着弾が始まるかわからないというような状態にはあって、そういう中で、こう、日々の生活を続けていくっていう、私もね、取材してて本当にこう、申し訳なくなっちゃうところがあって、スームイで、まあ、着弾が結構あって、で、まあ、ホテルの予約があったんですけど、もう脱出しようと思って、で、ホテル一泊分、まあ、もう泊まらないで、キーウに戻してたんですね。で、その時に、まだ最後の一日も払ってなかったんで、宿のっていうか、アパートなんですけどね、そのアパートのうちのおじさんのところに行って、お金払ったんですよ。午後の3時ぐらいなんで、もうチェックインの時間も過ぎてる時間だったんで、一泊も払いますから、まあ私はもう、ちょっと、不安になってきたんで、離れますよっていう。で、650フリーブな、2500円ぐらい、こう渡す。で、いや、非常によく分かったと。で、まあちょっとこれだ、全部受け取れないからっつって、150フリーブなこう返してくれるわけですよ。で、こっちは、いやいや、いいから、裏を受け取ってくれと。で、僕も、いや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 、みたいな、こういう感じのやりとりが3回ぐらいあって、こう、やっと受け取ってもらうみたいな。まあ、ウクライナの人って結構そういうところがあってですね。こういう戦時下のそういう状況の中でも、こう、まあなんかそういう、こう、思いを持ってこうやってるというかですね。で、私は、それで、バスに乗ってこう、キーウに避難してくるというか。彼ら避難、そんな簡単にできないわけですね。避難して戻ってきてる人たちもいるし。で、そうすると、いつ、その、一連の着弾っていうのが終わるのかなっていうのを待ちながら、じっとしてるみたいな。で、かといって表に出れば、徴兵されちゃうかもわかんないからっていうことで、男性を表に出ないわけですね。失業してる人ものすごく多いんですけど、今、就職活動もみんなしてないんですよ。まあ、みんなってのはいいですけどね、したくないっていう人たちも多くて、就職活動をするとですね、まあ、軍務経験があるのかっていうようなことを聞かれて、で、ないんだなと。で、名前も、生年月日も全部分かってるんで、まあ、それをきっかけに、徴兵、の手が伸びてくるかもしれないみたいな。だから、就職も しないっていうか、就職活動そもそも しようとしていないということです。で、貯金を取り崩して生活してる。かといっていつ戦争が終わるか。まあ、ちょっとこれも本当ね、堂々巡りになっちゃうんですけど、そういう感じでした。はい。という感じです。もし
何か、あ、はい、ありがとうございます、ココさん。ウクライナの人たちに、秋の大統領選挙でもしトランプ、これすっごい感じなんですよ。しょっちゅう聞かれる。お前どう思うんだと。お前詳しいだろうみたいな感じでね。私も答えようがないから、ゴブゴブだとしか言いようがないんですけど、言いようがないんですけど、まあ、生命線だっていうふうにみんな理解してるんで、もしトランプ氏が当選したら、もう戦争は現状みたいな形では続けられないと。で、そうすると、まあ、平和っていう答え、言葉ってね、すごくこう、なんていうか、美しい言葉というかですね、まあ、安心できるみたいな、平和っていう言葉だけ見ればですね、ただ、ウクライナにとっての平和とは何かっていうことを、もしトランプがなった場合に置き換えて考えると、まあ、一番可能性が高いのは、この今、領土2割、占領されている。で、大勢の死者が出ている中で、その状況を、まあ、現状を固定するっていうこと。で、現状を固定したとしても、またいつ、大戦を立たなしロシアが攻めくるかわからない。で、実際それもこのまま起きていることなので。だから、現状維持で、まあ、停戦をするっていうことにはあまり意味がないっていうのが、ウクライナの人にとっての、その、まあ、停戦であれ平和についてのイメージではあります。で、それをすごく恐れて、アメリカ大統領選との関連で、という感じですね。じゃあ、ですね。じゃあ、この後、もしご質問がなければ、ちょっと街歩きをできればと思います。ゆきさん、ありがとうございます。ウクライナの現状について、あ、そうですね。この後、だから、フルチャーティック通りという、その、目抜き通りを歩いて、で、ちょっと行ったところに、独立広場という広場があって、そこはまあ、キーウの中心とか、まあ、ウクライナの中心の広場で。で、2014年の時にマイダン革命というのがあってですね、革命の舞台になったところで、まあ、衝突なんかもあって、100人以上の方が命を落としている場所でもあるんですけど、で、その向かいに、こう、ウクライナって書いた大きな、ここあってがですね、で、植え込みがあって、まあ、後でお見せしますけど、そこに亡くなった兵士の方、をこう、痛む、ちっちゃな旗があってですね、まあ、そんな様子も今、お見せできればと思います。あ、そう、私の方から一つお聞きしたかったのはですね、新著のタイトルを今悩んでまして、で、そろそろ決めなきゃいけないんですけど、ちょっと、どう思うかというのを聞きたければと思うんですけど、今、第一希望、第一候補で考えているのが、越境者たちの足跡。越境者たちの足跡。足跡という漢字を書いて足跡という。あ、ちょっと今本当は打てばいいんですけど、ちょっと今スマホでやってるんで打てないんですけど、越境者たちの足跡というタイトルで、で、サブタイトルが、欧州移民難民、ウクライナ避難民を追った千日という組み合わせでどうかなと、今考えて、いるんですけれども、どう思われます？読んでみたいと思いますか？あるいは、どういう印象、イメージを抱くかというか、まあ、私自身が悩みどころとしているのはですね、長い、字が多い、メインタイトルもサブタイトルもあまりにも長すぎるというのは、まあ、パッと見て、まあ、誰しも感じるところなんだろうなというのと、あとは、越境者っていう言葉が、怖い人っていう語感がもしかしたら感じる方おられるのかなという、そこら辺ちょっと本当にお聞きしたいところがありまして、実際に描いてる人は、密入国をする人もたくさん出てきますし、あと、密入国じゃなくて正規で、移民として、移った人、難民として移った人、あるいはウクライナから避難する人たち、あるいは避難しないで戻った人たち、避難しないで留まった人たちという、その国境を越える、あるいは越えなかった、人たちの、まあ、群像というかですね、まあ、そういうのを描いた作品なんですけど、越境者たちっていうと、どうしてもこう、密入国をする、怖い人っていうようなイメージで取られちゃう言葉なのかなと若干こう思ったりしてみていまして、その辺ってどうでしょうか？どうですか？越境者たちという言葉、ちょっと怖いイメージがあるのかどうかというか、
あるとかないだとかでも、ぜひ教えていただけると、とても参考になります。越境者たちの足跡。あ、ゴーさんありがとうございます。そうですか。あ、そう言っていただけると、もともと怖いイメージないはずなんですよ。ないはずなんですよ。ニュートラルな言葉なんで、そういうふうに皆さんが受け取ってもらえるんであれば、越境者たちって言葉がいいかなというふうには思ってます。あと読んでみたくなりますか？書店にこうあったときに、越境者たちの足跡。欧州移民難民、ウクライナ避難民の追った千日。あ、怖い印象ないです。あ、ありがとうございます。こう、なんか手に取ってみたくなるような、こう引っかかりがあるといいなと思って。あ、ありがとうございます。読んでみたいと思います。あ、ありがとうございます。あ、ここさんありがとうございます。ぜひ読んでいただければと思うんですけど、多分こうやって今日見てくださってる方って私の取材とかウクライナ情勢とかヨーロッパの事情にこうご関心持たれていらっしゃる方なんだと思うんですけど、こうそういうことを考えずにですね、フラッと本屋に立ち寄った時、あるいはアマゾンでこうおすすめでこう出てきた時にクリックしたくなってみるかというか、あ、ゆきさんありがとうございます。私だったらすごく興味あるそのタイトルに、あ、ヨーロッパに興味ある人、そうですね、うん、そうですね、ヨーロッパ、まあ、まあ、アフリカの一部も含めてはあるんですけど、まあ、ヨーロッパ大、前回のエクゾラスというのが、アメリカ大陸編だったんですね。で、今回はそのヨーロッパ大陸編ということで書いています。あ、いいタイトル。あ、じゃあ、それで、なるほど。ありがとうございます。とても参考になります。あ、フィグさんありがとうございます。あ、ありがとうございます。サブタイトル。長さは大丈夫ですか？長くないですか？サブタイトルで長寿する国々の名前があれば、そうですね。うん。まあ、長いのはですね、ある意味、こう、検索にちゃんと引っかかる言葉を入れておきたいなというのもあってですね。移民難民問題とか、避難民、あるいは欧州ウクライナに関心がある人っていうのが、こう、検索したときに、あ、こんな本があるんだっていうふうに分かってもらえればな、ということです。あ、TMM さん、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと勇気づけられました。そうですね。サブタイトル。まあ、そうなんですよね。うん。いや、とても参考になります。ありがとうございます。じゃあ、ちょっとですね、このまま、カメラを逆にして歩いてみようと思います。ちょっと、見づらくなるかもしれません。まあ、ぐるっと回って。今、マクドナルドからフレチャーテック通りに、ソーセージとかコーヒーとか、あ、この正面もそうです。フレチャーテック通りです。で、ここのちょっとした広場になっているところがですね、よくストリートパフォーマーがダンスを踊ったりとかしてます。今日はやってないですね。しょっちゅうやってます。で、結構こう、若い人たちが多いなっていう印象ですね。これは1年前もだいたいこのぐらいの通りだったかなと思います。ちょっと揺れますね。大丈夫ですか？見づらくないですか？いや、結構この風景だけ見ると戦時中とは思えない感じがしませんか？本当に若い人たちがたくさんいて、で、お店なんかもこう普通に開いてますし、まあもう1年前に来た時ももうほとんどのお店が開いてる感じで、で、夜は結構ネオンなんかも綺麗に街中あちこちある感じです。で、夜になると結構クラブなんかもありまして、大音量であちこちこう流れてきたりとか、あとこう若い人たちが夜中までこう飲んでたりとかっていう風景なんかもあります。で、まあちょっと厳密に言うのは難しいですけど、こう兵士適齢期の人ってまあ少ないのかなという感じはします。もちろんまあ、ね、いないっていうわけじゃないんですけど。ありがとうございます、コメントで。本当思えないんですよね、一見。バーなんかも賑わってますしね。
で、まあ、これケンタッキーフライドチキンですね。こういうチェーン店なんかも、戦争始まってしばらくは全然やってなくて、マクドナルドがいつ開くのかっていうのが、結構誰にあってもそういう話題になるという。まあ、今はね、私が入ってたところマクドナルドが開いてるんですけど、これアロマカバというカフェスタンド、これももうウクライナどこでもありますね。で、独立広場が見えてきました。この左手が独立広場です。で、この正面がウクライナカラーの旗が揺れてると思うんですけど、あそこが亡くなった兵士を、まあ、追悼するというかですね、小さな小旗がたくさん並んでいるところです。で、あそこに日本の旗も、飾っております。で、ここですね、まあ、戦争が始まってしばらくして、こういう状態になったんですけど、来るたんびに、旗の数が圧倒的に増えてるというかですね、もうちょっと最初の頃とは全然光景が変わっちゃってます。もう、この芝生が、ちょっと不安になるのが、この裏、まだ芝生、緑があるんですけど、そのとこ、あたりも、また、時とともに、旗が埋まっていくんだろうなと思うと、ちょっとやりきれない気持ちにはなります。こういう感じですね。名前とかですね、あと、多分亡くなった日付だと思うんですけど、書いてあります。で、外国の旗なんかもありまして、これ外国、ウクライナ人じゃない国籍の人が参加して亡くなったというケースなんかもあります。今ちょっとハンカチで顔のあたりを拭ったような素振りをしていました。で、まあ、これもキーウを象徴するような、風景です。タワーがあって、でウクライナとこう書いてあります。でこちらですね、ここが独立広場です。で、その2014年の当時は、私はその取材はしてないんですけれども、大勢の人がここに集まって、で、警官隊と衝突してというような出来事もありました。というのが、今のキーウの状況です。これ記念写真を撮って、まあ、チップを渡すというような人たちで、結構あちこちいます。まあ、オデーサとかにもいますね。ですね。サポースケーどうもありがとうございます。いかがだったでしょうか。もし何かコメントがあればまたしていただければと思いますし、またですね、この後ルーマニアに行って、で一応今回の取材は、一区切りとしたいと思っています。で、なかなか作業が追いついてないんですけど、私が先ほどご説明したような内容もまた YouTube で、動画として配信したいなと思っていますので、そちらの方もご関心ある方はぜひ見ていただければと思います。じゃあ今日はこれで終わりにしたいと思います。本当にどうもお付き合いありがとうございました。また
お目にかかりましょう。それじゃあ行ってきます。またじゃあ、これで失礼します。あ、どうもありがとうございます。ドブレさん、ドブレさん、ドブレさんの部って何ですか。旅行気分が味わえました。ありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。あ、どうもあの TMK さん、ありがとうございます。じゃあ、どうも本当にありがとうございました。これで失礼します。